祝福帝京高校サッカー部インハイ出場おめでとうございます。いやーもうインハイなんか実に、11年ぶりですか、まあ、なんと、2010年以来ということで、まあ、帝京高校サッカー部の皆さん、本当におめでとうございます。まあ、現役の選手たちは、まあ全国の、ね、強豪相手に、まあ、素晴らしいプレーを、ね、見せてほしいなって思ってます。まあ、あんまり動画では言ってないんですけどね、まあ、私も、まあ、何を隠そう帝京高校サッカー部の端くれでありまして、2008年に、卒業の方をさせていただいてます。まあ、今からね、自分が今32なので、まあ、約13、4年ほど前ですかね。いや年取りましたね。はい、で、まあ帝京高校サッカー部の皆さんが頑張ってくれたということで、久しぶりにね高校時代をこう思い出すことができたなと。まあそんなせっかくなんでね、そんな高校時代をちょっと思い出して帝京高校サッカー部のあるあるご紹介したいと思います。確かにそんなあったなみたいなとか、いやなんだそれはみたいな、いろいろあると思うんですけど、まあ、楽しんでもらえたらなと思って、やりたいと思いますのでよろしくお願いします。おはようござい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 ます。はい、まあと、なんていうんですかね、まあ、ちょっとユニークな学校というか、まあ、サッカー部、まあ、時代によってね、だいぶ、まあ、違うとは思うんですけど、まあ、当時というか、まあ、そうですね、十何年前っていうのは、まあ、ちょっとまた今とね、いろいろと違うところもあって、まあ、それ大丈夫なのみたいなのもあったんですけどね、まあ、今思い返せば、あの3年間っていうのは、すごい自分の中でも一番濃い3年間だったなと、まあ、今でもやっぱ思いますね。走ってる時のことをやっぱり今でも夢に見たりとかもするぐらいなんで、まあでもただあの3年間があったおかげでね、まあ、今こうして、まあ自分で言うのもなんですけど、まあ、一人の大人としてまあやれてるのかなって思うところもあるんで、まあ、本当期間きついなと思ってたんですけど、まあ感謝してます。まあ、面白いこともいっぱいありましたしね、楽しいこと、まあ、辛いことの方が多かったですけど、まあでも本当に帝京高校の3年間っていうのはもうかけがえのないもので、今回、まあ、後輩たちが全国決めたっていうので、まあ、ちょっとこう思い出すっていうか、自分の中でグッとくるものがあったんで、まあ、ちょっとふざけながらですけど、まあ、動画にさせてもらいました。まあ、この動画ね面白いと思ってもらえたらいいねとか、高評価してもらえればいいかなと思います。まあ、帝京のね本当末端の末端なんで全然あれですけど、まあ、やっぱり帝京魂で今シーズンも、これからまた頑張っていきたいと思うんで、応援のほどよろしくお願いします。どうもありがとうございました。